Yeah!
や、今日ちょっとアフターオール山梨から連れてこようと思ったんですけど、だからさっきノーティスも言ってましたけど、謎の山梨インフルエンザが流行ってて、まあ、最悪ギリギリまでなんかいろいろやってくれたんですけど、まあ吉さんが朝連絡が来て、病院行ったけどやっぱりインフルエンザだからちょっと行けないっていうことで連絡、もらいました。アフターオールも4月30日に新企画して、その日からオッケー出して、いろんなとこ行こうっていう風になんか企んでて、その一発目が俺らのかぼちゃを選んでくれて来ようとしてくれてました。だからなんか本人たちもすごい、ショックだっていうような話もしてましたし、俺らもせっかくのねホームのかぼちゃに、山梨の先輩と仲間を一緒に連れてきたかったんですけども、非常にちょっと今日は残念です。だけどまあ、今日という日は、始まるし終わるし、絶対来るし、なんだろう、そういう人たちの思いも込めて、今日は、精一杯かぼちゃ、やっていこうと思います。最後にお願いします。俺らの大好きなホームにまた仲間と先輩を連れてこられるので、俺たちに思ったのはバンドは一生音を出し続けなければいけないと思う。そういうような仕事のバンドだって俺は思う。今日見に来てくれた人は本当にありがとうございます。俺らは横須賀の SGN 先生、また会ったら遊んでください。お願いします。We'll be right back.
ハハハハ。